ゆっくりしていってねだぜ。ゆっくりしていってね。なあのび太くん、今日は軍事ファンなら絶対に目を離せない。まさにちょうど級のニュースを持ってきたんだぜ。世界中の度肝を抜いた衝撃的な事件の話だ。ちょうど急で衝撃的なニュースって一体何のことかしら。なんだかすごく面白そうね。実は東南アジアの微笑みの国であるタイが、なんと中国から東南アジア最大級となる超巨大な軍艦と、最新鋭のはずだった潜水艦をセットで買ったんだよな。タイの軍隊って観光とかゾウさんとかの穏やかなイメージが強いけど、そんなに大きくて物騒な軍艦を持っているのを。そうなんだぜ。しかもその鳴り物入りで導入した軍艦と潜水艦をめぐって、とんでもない大爆死トラブルが同時進行で起きているんだ。まさに前代未聞の大失態だぜ。軍艦や潜水艦を買って大爆死って一体どういうことなの。ものすごく高いお買い物だったんでしょう。それを今日じっくりとこの天才的な僕が解説していくぜ。ズバリ安物買いの銭失い落ちでいく。中国製軍艦の恐怖とエンジンなき潜水艦の悪夢だぜ。タイトルからしても不穏な空気しか感じないわ。でもエンジンがない潜水艦ってそれただの鉄の棺桶じゃないの。動けないなら意味がないわ。まさにその通りなんだぜ。のび太くんは相変わらずたまに確信をつく鋭い勘をしているよな。全くもって笑えない冗談みたいな現実が起きているんだ。ええ、本当にただの鉄の塊を買わされちゃったの。国家の予算を使ってそんなポンコツをつかまされるなんて信じられないわ。大海軍はずっと最強の潜水艦を欲しがっていて、まさに念願の購入だったんだけどな。いざ蓋を開けてみれば、肝心のドイツ製のエンジンが輸出規制に引っかかって積めなくてな。見事なまでにただの巨大なドンガラになってしまったんだぜ。ドンガラって中身が空っぽの筒ってことよね。そんなの詐欺みたいなものじゃないの。クーリングオフはできないのかしら。残念ながら軍事兵器の世界にクーリングオフなんて甘い制度はないんだぜ。中国の甘い言葉に騙されて、安いからと飛びついた大海軍の悲惨な末路というわけさ。さらに追い打ちをかけるように同じ時期に買った巨大な揚陸艦もやばいんだ。揚陸艦の方にも何か問題があるの。せめてそっちはちゃんと動いてほしいわ。動くには動くが、中国のずさんでポンコツな品質管理のせいで、いつどこで炎上するかわからない時限爆弾みたいな状態だと言われているんだぜ。時限爆弾なんて怖すぎるわ。自国の海を守るための船が自分たちの命を脅かす危険者だなんて本末転倒じゃないの。だろ。世界中が今、中国の軍事技術のハリボテっぷりと見かけ倒しの品質に大爆笑しているところなんだぜ。そして同時に西側諸国や我らが日本の圧倒的な技術力が、いかに規格外でモンスター級であるかが改めて浮き彫りになった事件でもあるんだ。日本の技術ってやっぱり世界的に見てもそんなにすごいのね。普段はあまり意識しないけど、そういう圧倒的な差を聞くとすごく安心するわ。日本の防衛産業が持つ魔法のような技術力や緻密な職人技は、中国なんかがどれだけ札束を積んで束になっても絶対にかなわない。起死回生の一手なんだぜ。今日はそのあたりの残酷なまでの格差についても、徹底的に論破して掘り下げていくから覚悟しておけよ。早くその全貌を知りたいわ。ドラえもん、出し惜しみしないでどんどん教えてちょうだい。よし、それじゃあまずはこの事件の背景にある、大海軍の切実すぎる事情から話していくぜ。のび太くんは、タイの周辺の国々がどんな軍事力を持っているか知っているか？ベトナムとかミャンマーとかインドネシアとかよね。あんまり軍隊がゴリゴリに強いイメージはないけれど、実際はどうなのかしら。実は東南アジアの国々は近年ものすごい勢いで海軍力を強化しまくっているんだぜ。例えばベトナムなんてロシア製のキロ級潜水艦をなんと6隻も保有して、海中を睨みつけているんだ。6隻も。それは海の中が私たちが思っている以上にかなり物騒なことになっているのね。そうなんだぜ。ミャンマーやインドネシア、シンガポールなんかも優秀な潜水艦を次々と配備していてな。東南アジアで経済的にも力があるはずのタイだけが、長年潜水艦を持てないという屈辱的なコンプレックスを抱えていたんだ。なるほど。周りの友達がみんな最新のゲーム機を持っているのに、自分だけお風呂のおもちゃしか持っていないみたいな。
惨めで悔しい状態だったのね。その例えはなかなか的確だぜ。大海軍にとっては、まさに潜水艦は長年の悲願であり、喉から手が出るほど欲しい超激励アイテムだったわけさ。そこでついに決断して目をつけたのが、他でもない中国だったというわけだ。でも、どうして中国を選んでしまったのを？他にも強くて立派な潜水艦を作れる国は、世界中にたくさんあるんじゃないかしら。それはな、ズバリ圧倒的な値段の安さと、政治的なしがらみのなさという穴があったからだぜ。タイは2014年に軍事クーデターが起きてな、アメリカやヨーロッパの民主主義国家から、厳しい非難を浴びて軍事支援を渋られるようになってしまったんだ。なるほど、西側諸国からは厳しく怒られて、お小遣いや援助を止められちゃったようなものね。そこで優しく近づいてきたのが中国だったってことを？ご名答だぜ。中国は人権問題やらクーデターやらには一切り口を出さず、お金さえ払えば何でも売りますよとニコニコしながら格安で武器を売りつけてきたんだ。まさに弱り目にたたり目、悪魔のささやきだよな。悪魔のささやきに乗ってしまった結果が、今回の身の毛もよだつどんがら潜水艦と次元爆弾軍艦の悲劇に直結するのね。なんだかタイが少しかわいそうに思えてきたわ。同情するのはまだ早いぜ。国の防衛という国家の命運を左右する極めて重大な決断において、目先の安さにつられて安物買いの銭失いをしてしまった責任は非常に重いんだ。これがもし日本の最高峰の技術で作られた潜水艦だったなら、こんなお粗末で恥ずかしいことには絶対にならなかったはずだからな。確かに日本の潜水艦ならエンジンがないなんて馬抜けすぎる事態にはならないものね。日本の防衛技術って世界と比べてもそんなに特別ですごいものなのを？特別どころの騒ぎじゃないぜ。日本の潜水艦は世界一静かに海中を忍び寄り、世界一深く潜れると言われている。おまけに最新鋭の全固体電池やリチウムイオン電池といった他国が喉から手が出るほど欲しい魔法の技術の結晶なんだからな。魔法の技術、なんだか聞いているだけでワクワクしてくる響きね。中国のハリボテ兵器とは完全に次元が違うってことかしら。その通りだぜ。この動画を最後まで見れば中国製兵器の恐ろしい罠と日本の技術がいかに圧倒的なモンスター級であるかが痛いほどよくわかるはずだぜ。それじゃいよいよ大海軍が手にしてしまった巨大すぎる軍艦の全貌と凶器のスペックから暴いていくとするか。ええ、心の準備はすっかりできているわ。さあのび太くん、いよいよ大海軍が中国から手に入れた巨大すぎる軍艦の正体に迫っていくぜ。待ってましたわ。そのチャーンって船、一体どれくらい大きくてどんな特徴があるのかしら。タイ語で象を意味するチャーンは中国の 071ET 型ドック型揚陸艦と呼ばれるものだ。排水量はなんと約2万トンにもなるんだぜ。2万トンって言われても大きすぎて全然ピンとこないわ。わかりやすく言うと、あの巨大なジャンボジェット機であるボーイング747が約400トンだ。つまりチャーンはそのジャンボジェット約50機分の重さの巨大な鉄の塊が海の上にポツンと浮いているような状態なんだぜ。50機分なんてすごすぎるわ。そんな規格外の化け物みたいな船が東南アジアの海をうろうろしているのね。でも揚陸艦って具体的に何をする船なのかしら。簡単に言うと、兵士や戦車や上陸用ボートをどっさり積んで敵の海岸に直接乗り込んでいくための船だぜ。チャーンは600人もの兵士を一気に運べる上にヘリコプターも複数機同時に運用できるんだ。ヘリコプターがたくさん積めるってことは、もはやちょっとした動く海上基地や小さな空港みたいなものじゃないの。その通りだぜ。東南アジアの周辺国を見渡しても、これだけ巨大で強力な揚陸艦を持っている国はほぼないからな。大海軍のプレゼンスが劇的に上がったのは間違いないんだぜ。それだけ凄まじいモンスター級の船ならお値段も相当なものなんでしょうね。タイってそんなにお金持ちだったかしら。そこが今回の悲劇の始まりであり、最大の穴なんだぜ。実はこのチャーン、たったの約260億円で買えちゃったんだよな。260億円って普通に考えたらものすごい大金だけど、軍艦のお値段としてはどうなの？激安の殿堂も真っ青の異常な叩き売り価格だぜ。
例えばアメリカ製の同じクラスの揚陸艦であるサン・アントニオ級だと、一隻でだいたい1200億円以上は軽く吹っ飛ぶからな。5分の1以下の値段じゃないの。いくらなんでも安すぎるわ。なんだかすごく嫌な予感がするわね。のび太くんの嫌な予感は、この後バッチリ的中することになるぜ。中国の兵器がなぜこんなに安いかというと、見えない部分の品質管理や、ダメージコントロールの設計を極限までケチっているからなんだ。見えない部分をケチるって、具体的にどういうことなの？軍艦にとって最も重要なのは、敵の攻撃を受けたり火災が起きたりした時に、いかにして船の沈没を防ぐかという生存能力なんだぜ。日本の海上自衛隊が誇る大隅型輸送艦や、ヘリコプター搭載護衛艦出雲型は、この点において世界最高峰の魔法のような技術が注ぎ込まれているんだ。魔法の技術なんてすごいわ。やっぱり日本の船は、中国の安物とは中身が全然違うのね。どんな魔法がかかっているのかしら。例えば日本の艦艇は、特殊な素材を使った配線や、何重にも張り巡らされた防火隔壁など、見えないところの職人技が規格外なんだぜ。さらに高度な自動化システムによって、少人数でも瞬時に被害の拡大を食い止めることができる。まさに不沈の要塞なんだ。不沈の要塞なんて、かっこよすぎるわ。乗っている隊員さんたちも、それなら安心して任務に集中できるわね。さらに日本は、高張力鋼と呼ばれる特殊な鋼鉄を極める素材技術において、他国の追随を許さない圧倒的なリードを保っているんだぜ。これによって、船体はより軽く、より強靭になり、有事の際の生存率が飛躍的に高まるんだ。なるほど。そういう目に見えない地道な研究の積み重ねが、モンスター級の性能を生み出しているのね。さらに日本は、次世代の防衛技術として量子 AI を活用した統合戦闘ネットワークや、レーダーに探知されにくくなるプラズマステルス技術の研究でも、密かに世界をリードしていると言われているんだぜ。量子 AI にプラズマステルス。なんだか SF 映画の兵器みたいで、ワクワクしてきちゃうわ。あ、日本の技術力はまさにガンダムの世界を現実に近づけているようなものだぜ。見えないセンサーで敵をいち早く発見し、味方全体でデータを共有して最適解を導き出す。こういうソフトウェアとハードウェアの完璧な融合こそが、日本の真骨頂であり、最強たるゆえんなんだ。それに比べて中国の船は、システムやネットワークの面でも遅れているのかしら。カタログ上はいろいろできると謳っているが、実際にはシステムが頻繁にフリーズしたり、核兵器間の連携が全く取れていなかったりという噂が絶えないんだぜ。脳みそがポンコツなのに、体だけ大きくしたようなものだな。脳みそがポンコツな巨大ロボットなんて、敵からしたらただの大きな敵ね。安さにつられてそんな欠陥品を買ってしまったタイは、今頃後悔してもしきれないでしょうね。まったくだぜ。しかも、チャーンの悲劇は単体だけの問題じゃない。タイは自国の海軍のシステムを、少しずつ中国製に依存させられつつあるという、恐ろしいサプライチェーンの罠にはまりかけているんだ。サプライチェーンの罠って、一体どういうことなの？一度中国製の巨大な兵器を導入してしまうと、今後の修理部品や整備のノウハウまで、すべて中国に首根っこをつかまれることになるんだぜ。もし将来的に中国の機嫌を損ねたら、部品が届かなくなって船が動かせなくなる。つまり、安全保障の弱点を自ら作り出してしまったようなものだ。それは怖すぎるわ。安い買い物だと思ったら、国そのものを人質に取られちゃうようなものじゃないの。その通りだ。だからこそ、初期費用が多少高くても、信頼できる日本や西側諸国から導入することが、最終的な国家の命運を分けるんだぜ。目先の安さで国家を売るような真似は、絶対に避けなければならないんだ。本当にその通りね。日本の技術がどれだけありがたくて、安心できるものなのかがよくわかったわ。でも、さっき言っていた潜水艦の件はもっとやばいんでしょう。早くその話も聞かせてほしいわ。任せておけ。潜水艦というのは、海軍の兵器の中でも最も精密で、少しのエラーが乗組員全員の命に直結する究極の密室だからな。そこでエンジンがないなんていうふざけた事態が起きている理由を。さあのび太くん、
ここからはさらに恐ろしい。エンジンなき潜水艦の絶望的な真実を暴いていくぜ。待ってましたわ。そのエンジンがない潜水艦って中国製の S26T 型っていうやつよね。一体どうしてそんな間抜けなことになってしまったのかしら。ことの始まりはな、大海軍が中国と契約した際、エンジンは必ず信頼性の高いドイツ製の MTU396 型にするという絶対条件を突きつけたことにあるんだぜ。ドイツ製のエンジンなんていかにも頑丈ですごそうだわ。中国もそれを承知で最初は契約したのよね。ところが2022年に世界を揺るがす大事件が起きただろ。ロシアによるウクライナ侵攻を受けて EU が中国への軍事技術の輸出規制を一気に厳格化してしまったんだぜ。ドイツは EU の加盟国だからその規制に従わなくちゃいけなくなったのね。その通りだぜ。ドイツ政府は我が国の高度な軍事技術を中国の軍艦に積ませるわけにはいかないとエンジンの供給を公式に拒否したんだ。それってつまり中国は船体だけを作って中身の心臓部を作れない状態になっちゃったってことを。まさにその通りでな。中国の造船所には今エンジンが抜かれた状態のただの巨大な鉄の筒が転がっているんだぜ。鉄の筒なんて潜水艦じゃなくてただの沈没船じゃないの。大海軍は激怒しているでしょうね。当然大揉めになってな。慌てた中国側はドイツ製がダメなら我が国が新開発した CH-D620 っていうエンジンを代わりに積みますよと提案してきたんだ。代わりのエンジンがあるならそれで解決とはいかないのかしら。いかないんだぜ。この CH-D620 というエンジンは実際の潜水艦での運用実績がほぼゼロの代物なんだよな。実績がゼロなんて怖すぎて海にくぐるなんて絶対に無理だわ。だろ。潜水艦のエンジンというのはな、深海の凄まじい水圧に耐えながら完全に無音で動き続けなきゃいけない極限の技術が求められるパーツなんだぜ。もし深海でエンジンが停止したらアニメのラスボス戦で初期装備の錆びた剣を振るうようなそんな絶望感が乗組員を襲うことになるのさ。想像しただけで息が詰まりそうだわ。そんな怪しい中国製エンジン私なら絶対に拒否するわね。大海軍も当然猛反発してな。実績のないエンジンなんて怖くて乗れるかと一歩も引かない状態なんだぜ。その結果約360億円もの大金を払ったのに動かない鉄の塊をつかまされるという最悪の泥沼に陥っているんだ。360億円がドブに捨てられたようなものね。それに比べて日本の潜水艦の技術はやっぱり世界一と言われるだけあって次元が違うのかしら。次元どころか宇宙と地面ほどの差があるぜ。我が国の海上自衛隊が誇るそういう型や最新鋭の対鯨型潜水艦は世界中が畏怖するモンスター級の化け物なんだぜ。モンスター級ってどんなところがすごいの？早くドラえもんの口からその圧倒的な実力を聞きたいわ。日本の潜水艦はな、世界で初めて大型のリチウムイオン電池を搭載し、従来のディーゼル潜水艦とは比較にならないほどの凄まじい水中潜航時間を実現しているんだぜ。リチウムイオン電池って私たちのスマートフォンや電気自動車に使われているあのハイテクな電池のことかしら。そうだぜ。それを潜水艦用に極限まで進化させ、文字通り深海の暗殺者へと変貌させたんだ。中国の潜水艦がガラガラと怪しいエンジン音を立てて海中を方向を追っている間に、日本の潜水艦は完全な無音状態で何週間も海底に潜み続けることができるのさ。完全な無音だなんて敵からしたら幽霊みたいで恐怖でしかないわね。もし実際に戦ったらどうなるか、ちょっとシミュレーションしてみようか。中国製の潜水艦が自慢の大きな体で我が国の領海に近づいてきたとするだろう。なんだかハラハラしちゃうわね。日本の対鯨型は遥か彼方から世界最高峰のパッシブソナーで中国製の立てるノイズを一瞬で探知してしまうんだぜ。一方で中国側は日本の潜水艦がどこにいるのか地球がひっくり返っても全く気づけないのさ。
まるで目隠しをされた状態でプロのボクサーと戦うようなものね。その通りだぜ。日本の潜水艦は、敵の真裏に完全に気配を消して回り込み、世界最強の鎧である18式鎧の照準を静かに合わせる。そして引き金を引けば、中国の潜水艦は自分がなぜ撃破されたのかすら理解できないまま海の藻くずになるわけさ。圧倒的すぎて勝負にすらなっていないわ。日本の防衛技術って本当に私たちの誇りね。これぞ日本の職人技と最先端科学が融合した西側諸国の隠された切り札なんだぜ。カタログ上の数字だけで生きがっている中国のハリボテ技術とは文字通り10年の技術格差があると言われているんだ。カタログは立派でも中身が伴っていなきゃ何の意味もないものね。大海軍も最初から日本の技術に頼っていればこんな生き地獄を味わわずに済んだのに。まったくだぜ。しかし中国の魔の手はこの潜水艦問題だけに止まらないんだ。実は中国国内で信じられないような大事故が起きていてな。それが大海軍をさらにパニックに陥れているんだぜ。中国国内で起きた大事故って一体何なの？まだ何か恐ろしい罠があるっていうの？中国海軍の最新鋭の巨大軍艦がなんと建造中に大炎上して黒焦げになるという前代未聞の事件が起きていたんだぜ。それがタイが買った軍艦とどうつながっていくのか。さあのび太くん、いよいよ中国が抱える闇の深さと隠しきれない軍内部の腐敗について暴いていくぜ。待ってましたわ。前のパートの最後に言っていた建造中の軍艦が大炎上した事件って一体どういうことなの？2021年のことなんだが、中国海軍が上海の造船所で建造中だった最新鋭の大規模な火災が発生したんだぜ。建造当たってことはまだ完成もしていない新品の船がいきなり燃えちゃったっていうの？それってタイが買ったチャーンと同じカテゴリーの船なんでしょう？その通りだぜ。この075型というのは中国が台湾有事や南シナ海での軍事行動を想定して最重要視している主力艦の一つなんだ。そんな国家の威信をかけた最新鋭艦が造船所の岸壁で真っ黒焦げになって衛星写真で世界中に恥ずかしい姿を晒してしまったんだぜ。国家の威信をかけた船が真っ黒焦げだなんて笑い話にもならないわね。でもどうしてそんな最新鋭の船がいきなり燃えたりするのかしら？原因はいろいろと言われているが、最大の理由は中国の異常なまでの軍艦の建造ペースとそれに伴う品質管理の完全な崩壊だと言われているぜ。ここ10年の中国海軍の建艦スピードは世界を圧倒する量産体制なんだが、早く大量に作ることを優先しすぎて現場の安全確認や溶接の品質管理がおろそかになっているんだな。なるほど。毎日お弁当を1000個急いで作れって言われたらどうしても中身のチェックが甘くなって異物が混入しちゃうみたいなことね。非常にわかりやすい例えだぜ。軍艦というのは何百万もの部品と複雑な配線が絡み合う精密機械の塊だからな。防火材料をケチったりずさんな配線工事をしたりすればちょっとした火花で一気に燃え広がってしまうんだぜ。それを聞くと大海軍が買ったチャーンもいつ火を吹くかわからないってことよね。乗組員の人たちは毎日爆弾の上に座っているような気分なんじゃないかしら。まったくだぜ。さらに恐ろしいのは単なる現場のミスだけではなく中国軍全体の根幹を揺るがす恐るべき腐敗問題が次々と明るみに出ていることなんだよな。恐るべき腐敗問題って具体的にどんなことが起きているの？なんだかサスペンス映画みたいでドキドキしてきたわ。驚くなよ。2023年から2024年にかけて中国のロケット軍と呼ばれるミサイル部隊のトップや軍の装備調達に関わる大物幹部たちが汚職の疑いで次々と失脚したんだぜ。ミサイル部隊のトップが汚職だなんて一番しっかりしていなきゃいけない人たちじゃないの？そしてその汚職の実態というのが規定の高品質な部品を発注したと見せかけて実際には極端に安い粗悪品を納入させ浮いた差額を自分たちの懐に入れるという絵に描いたような中抜きだったんだぜ。信じられないわ。
国の防衛費を自分のお小遣いにしちゃうなんて腐りきっているわね。その結果どうなったと思う？なんと軍のミサイルの燃料タンクに燃料ではなくただの水が入っていたという前代未聞の衝撃的な事実まで暴露されたんだぜ。水。ミサイルに水が入っているなんて、もはや兵器じゃなくて巨大な水鉄砲じゃないの。そんなの有事の時に使い物になるわけがないわ。笑い話のようだが、これが中国の軍事産業の背筋も凍る恐ろしい現実なんだぜ。こんな水鉄砲ミサイルやすぐ漏れる軍艦を周辺の国々は脅威に感じたり、安いからと騙されて買ってしまっているわけさ。大海軍もそんな腐敗した組織が作った船や潜水艦を大金を払って買わされているのね。なんだか本当にお気の毒に思えてきたわ。これが中国製兵器に依存してしまうことの最大の地政学的な罠なんだぜ。東南アジアの国々は経済的にも軍事にも安くて文句を言わない中国に依存しつつあるが、一度そのサプライチェーンに組み込まれると抜け出すのは至難の業なんだよな。サプライチェーンの罠って部品の補給や修理を全部中国に握られちゃうってことよね。そうだぜ。いざという時に部品が欲しければ我が国の言うことを聞けと脅されたり、そもそも納入される部品が粗悪品だったりするわけだ。国家の安全保障をそんなハリボテの国に委ねるなんて、まさに自殺行為だと言わざるを得ないぜ。それに比べて日本の防衛産業や製造業の品質管理はやっぱり世界中から見ても段違いに信頼されているのかしら。比べるのもおこがましいレベルだぜ。日本の品質管理はミリ単位の誤差も許さない熟練の職人技と最先端の品質保証システムに守られているからな。部品の一つ一つに至るまで徹底的なテストが繰り返され、水が入ったミサイルなんて万が一にもありえないんだぜ。やっぱり日本のものづくりは真面目で誠実なところが一番の武器なのね。そういう技術って軍事だけじゃなくて私たちの普段の生活にも役立っているのかしら。もちろんだぜ。例えば日本の潜水艦で培われた世界最高峰の高容量リチウムイオン電池や全固体電池の技術は民間転用されて電気自動車の性能を劇的に向上させたり、再生可能エネルギーの巨大な蓄電システムとして世界のインフラを支える可能性を秘めているんだ。軍事技術が私たちのエコで便利な暮らしに直接つながっていくなんてすごいわ。さらに艦艇のダメージコントロールで培われた高度な防火素材や自動消火システムは高層ビルや地下鉄の防災システムに応用され、災害大国である日本の安全を根底から守っているんだぜ。そう考えると日本の防衛費や技術開発への投資って決して無駄じゃなくて私たちの命と日常を豊かにするための大切な未来への投資なのね。その通りだぜ。ただ安いからといって中身が腐りきった兵器を買う国と国民の命を守るために一切の妥協を許さず最高の技術を追求する日本、どちらが真に恐れるべき力を持っているかは火を見るよりも明らかだろ。ええ、日本の技術力と誠実さがどれだけありがたいものなのか心の底から実感したわ。だがな、タイをはじめとする東南アジアの国々はこのまま中国のサプライチェーンという蜘蛛の巣に完全に絡め取られてしまう危険性があるんだ。もしこのまま依存が深まればアジアの力関係は一体どうなってしまうのか。どうなっちゃうの？まさか取り返しのつかない悲劇が待っているっていうの？その恐ろしい結末と日本が果たすべき真の役割について、さあのび太くん、いよいよこの恐ろしい物語の結末と日本が果たすべき真の役割について語るぜ。これまでに見てきたように中国製の兵器に依存するということは単なる買い物での失敗には止まらないんだ。ええ、中国の兵器に依存することがどれだけ恐ろしい結果を招くのかはよくわかったわ。でもこのままザタイや東南アジアの国々は身動きが取れなくなってしまうんじゃないかしら。その通りだぜ。一度でも安さに目がくらんで信頼性の低い国のシステムを導入してしまうと国家の命運そのものを握られてしまうんだ。部品の供給を止められたり遠隔操作でシステムを無力化されるという信じられないようなリスクすらあるんだぜ。遠隔操作で無力化だなんて
まるで SF 映画の悪役がやるような恐ろしい手口じゃないの。そんな状態じゃいくら軍艦の数が多くてもいざという時に国を守ることなんて絶対にできないわ。まさにその通りでな。これが安物買いの銭失いの究極の姿だと言えるんだぜ。大海軍が手にした巨大な揚陸艦チャーンも、エンジンがないまま放置されている潜水艦も、結局は自国の防衛力を大きく削ぐ結果になってしまったのさ。さらに言えば、こうした粗悪な兵器が海に溢れることは、海洋環境への深刻なダメージにもつながりかねないんだぜ。自分たちの国を守るために大金を使ったのに、それが逆に最大の弱点になっちゃうなんて、あまりにも皮肉で悲しい結末ね。海を汚すような船なんて誰も乗っていたくないし、見たくもないはずだわ。だがな、ここでついに我らが日本と西側諸国の圧倒的な技術力が光り輝く時が来たんだぜ。腐敗した技術が蔓延するアジアの海で日本の存在感はかつてないほどに高まっているんだ。待ってましたわ。日本がどうやってこの絶望的な状況をひっくり返すことができるっていうの。日本の防衛装備品は決して安くはないが、その裏には妥協を許さない極限の品質管理があるんだぜ。絶対に裏切らない信頼関係を築くことで長期的な安全を保障しているのが日本のものづくりの真髄なんだ。例えばフィリピンやベトナムといった国々は、日本の海上保安庁が誇る巡視船を次々と導入して、自国の海の守りを劇的に強化しているんだぜ。日本の船ならエンジンが積めないとか、いきなり燃え出すなんていう心配は絶対にないものね。そういう安心感こそが本当の意味での防衛力につながっていくのだと思うわ。その通りだぜ。日本が提供しているのは単なる鉄の塊としての船ではなく、乗組員の命を確実に守り抜くための力なんだ。過酷な任務を完遂するための揺るぎない信頼という見えない価値こそが最強の武器になっているんだぜ。この信頼こそがアジアの海に平和と安定をもたらす最強の切り札であり希望の光なのさ。揺るぎない信頼、なんだか聞いているだけで胸が熱くなって感動してくるわね。カタログの数字だけで威張っている中国の兵器とはそもそもものづくりに対する魂の込め方が全く違うのね。あ、日本の技術者たちはな、見えないところにまで徹底的にこだわり抜いているんだぜ。絶対に壊れない、そして絶対に沈まないという強い意志を持って、モンスター級の装備を日々作り上げているんだ。最新のステルス技術や AI を駆使した自律航行システムなど、未来を見据えた開発も着々と進んでいるぜ。だからこそ世界中から羨望の眼差しを向けられ、日本の技術を導入したいという国が後を絶たないのさ。本当に誇らしいわ。私たち日本人はもっと自分たちの技術力に絶対的な自信を持ってもいいはずよね。日本の技術が世界を救うなんてまるでアニメの主人公みたいですごくワクワクするわ。まったくだぜ。今回の大海軍の悲劇は世界中にとっての非常に大きくて重い教訓となったんだ。目先の安さや甘い言葉に騙されてはいけない。本当に国を守るためには信頼できる技術と真の同盟国を選ぶべきだということをな。ええ、安いからといって怪しい兵器に飛びつくのは結局は自分たちの首を絞めるだけなのだと痛いほどよくわかってすっきりしたわ。これからはニュースを見るときもただ表面だけを見るんじゃなくて、その裏にある真実を見抜けるようになりたいわね。さて、今日の解説はここまでだぜ。視聴者のみんなに最後に一つだけ重要な問いかけをしておきたいことがあるんだ。問いかけって一体どんな内容なのかすごく気になるわ。みんなは安いけれどエンジンがないかもしれない怪しい兵器と、少し高価でも絶対に命を守ってくれる確実な日本の技術、自分の国を守るために必要なのは果たしてどちらの選択だと本気で思っているかな。答えはもう火を見るよりも明らかだけど、みんなの熱い意見もぜひ聞いてみたいわね。あ、ぜひコメント欄でみんなの率直な意見や日本の技術に対する思いをどしどしと書き込んでいってほしいぜ。日本への温かい応援コメントももちろん大歓迎だぜ。動画をご覧いただいた視聴者の皆様、最後までお付き合いいただき本当にありがとうございました。
この動画が面白いと思ったら、ぜひ高評価のいいねと、友達や家族へのシェアをお願いするぜ。みんなの応援が僕たちの何よりの動画作りのモチベーションになるんだぜ。チャンネル登録も忘れずによろしくお願いいたしますね。次回のニュース速報でまた笑顔でお会いしましょう。それじゃ、またな、だぜ。